2つ3期生だけで乃木の公開収録ライブがありますが、みんなどうですか？楽しみ。本当？楽しみ？じゃあ昨日20歳を迎えたでんちゃんに聞いてみたいと思います。ライブ3期生でライブをやるのは結構久しぶりだし、結構もう貴重かなって思うんで、もう思いっきり出し切って頑張りたいと思います。イエーイ。頑張って。なんかあれだね、私たちこっちのスタジオ1期生2期生今いるんだけど、割とねテンション低めでお届けしてるんだけど、そちらテンション高いね。そうなんですか？全然いやテンション高いよね。いや、さっきまでね、結構みんなお休み中でした。いいスパイスになった。いいスパイスになった。ああ、よかったです。ちょっと元気に3期生らしく頑張りたいと思います。本当だね。レノどう？大丈夫？花粉症でちょっと肌がブツブツしてる。